はい、皆さんこんにちは。たて180時間で、突破と弁理士試験スマート攻略コース学習プラン編というところでね、スマート攻略コースの、ガイダンスですね、学習プラン編というところで始めさせていただきたいと思います。担当レクチェンコースの弁理士のパパです。皆さんこんにちは。はい、堅苦しい挨拶はその程度にしまして、一応学習プラン編というところで始めていきたいと思います。一応ガイダンスは、カリキュラム編と学習プラン編と2つありまして、カリキュラムの方が最初かな。一応まあ1回目という感じの意味合いで、位置づけてます。なので学習プラン編に関しては、カリキュラム編を見ていただいた、方。前提でちょっと話をさせていただこうかな。どちらかというと、このスマートコースを使って、どういう形で勉強を進めていけばいいのかというところを中心に、今回は話をさせていただこうかと思ってます。で、もう一度、前回もちょっと話をしたんですけれども、弁理士試験っていうところを、皆さんにこれからね、チャレンジしていくということを考えたときに、何が重要かというところの話をちょっとさせていただきたいと。この弁理士試験っていうものは一体何なのかということですね。で、この時に、二つの要素ですよ。弁理士と試験っていう、この二つの観点から勉強というのは進めていただかなきゃいけないと。特にまず一つですね。弁理士としてどう考えるべきかということと、もう一個は試験として点数をどう取るべきかという形ですね。で、この二つのバランスが実は試験勉強では必要になってきます。で、メインは多分こちらです。やっぱ試験問題ですから、試験として点数をどう取るべきかというところがすごく重要で、ただ、やっぱり、せっかくね、この弁理士試験というのは合格した後は、もうすぐ弁理士で活躍できるわけですから、その実務的にも役に立つような知識というのは抑えていっていただいた方が、私はいいんではないかなと思ってるんですね。で、逆を言うと、だからなんですかね、あんまりその、学説みたいなものに関しては、皆さん研究者になるわけではないので、私としては重要度が低いかな、いうことを思ってます。だから、まず優先的に考えているのは、ここですよね。常に試験範囲から逸脱しないっていうことが重要です。で、これがめちゃめちゃ難しいです。実は。これね、すぐ皆さんやっぱりね、超えちゃうんですよ。試験範囲から。で、やっぱなぜかって言ったら、それは皆さんどうしてもね、いろいろとやっぱりこう、まで勉強してきて、やっぱり同じように資格試験勉強しようとしたら、今までの勉強を、勉強方法ってみんなあると思うんですけど、それを活用してね、多分今度チャレンジしていこうと思うんですね。今までの。ただ、一番大きな違いなのは、こう勉強っていうのは、前回のカリキュラム編でも言ってますように、いわゆる仕事と同じだと思ってください。すなわち、期限日。これいわゆる試験日なんですけど、期限があるんだよということになります。例えばこれね、勉強の場合って書いてありますけど、これ要するに今までの、例えば小学校、中学校とかね、高校もそうかな、の勉強の場合。例えば夏休みの課題の宿題があります。何かがあります。先生からここまで出せよって言われた期限日があると。で、図書館で調べ物をこの人したんだね。ですごく頑張って、ね、もうほぼ終わったと。でも自分も時間が来ちゃったと。ところが、あと図書館で何かのデータがね、なかったと。だこれをこう、閉科書庫じゃないですけど、どっかにあったのに取り寄せて、それを書けば、もう完成するんだと。いう形で、この少年は思ってるんだね、今。で、期限来ちゃったと。で、それに対して、期限過ぎちゃったと。したとしても、多分、学校の先生ですよね。じゃあ、未完成で出すのか、例えば、ちょっと過ぎてからもね、すごくいいものを出すのかって言ったら、どっちかなって言ったら、私はやっぱりこっちを取るんじゃないかなって、勉強の場合は。ね。一つの期限っていうのもね、なんかやるのも大事ですよ。例えばドリルをやりなさいとかって期限日あるかもしれませんけど、例えば自由研究だとか、そういったものに関しては、卒論みたいに厳しい、期限厳しいのもありますけど、それ以外のものであればね、例えばやっぱりそれを過ぎてね、さらにいいものになるのであれば、それでも構わないというのが勉強の考え方ですね。だから大事なことは何かと言ったら、理解をしっかりしていくってことが勉強はめちゃめちゃ大事なんです。ここで調べるとか、そのいわゆる途中経過だね。ところが、仕事というのは何が大事かと言ったら、そのある程度の、例えばお客さんに製品を納品しなきゃいけない。例えばシステムを納品しなきゃいけないと。あるところで、ね、例えば、よくわかんないですよ。ラーメン屋さんがオープンすると。で、ラーメン屋さんにレジのシステムとか、会計システム、食券の発券システムを納品しなきゃいけないとしたときに。システム完成してんだけど、ね、ちょっとレジのその仕組みが、もうちょっと水曜日になったらいいんだと。今はちょっとうまくいかないと、集計が。水曜日になったらシステム完成しますから、ということでね。じゃあ水曜日に納品しますわ。って言ったらさ、このラーメン屋さんって、ね、例えば月曜とかよりは営業できなくなっちゃう。そうだね。だってもう月曜日にオープンですっていうのに、この会社が、いやいや、これ水曜日で。
ね、あの水曜日になったらいいのができるんですったら、ね、まあ、だから月曜分だったらね、普通は金曜日ぐらいまで納品しなきゃね、絶対いけないよね。まあ、そんなギリギリもないかもしれないけど、まあ、言ってしまえば期限を過ぎたら実はあまり意味がないんですね、仕事の場合は。うん、だからまあ途中経過っていうのもまあ一つの評価対象であるんだけれども、最終的な成果物で評価されるのが仕事ですよね、どうしても。うん、ってなった時に皆さんも試験も一緒で、確かに試験勉強いろいろやられていくんですけど、最終的に来年の5月の担当試験でボーダー最近39点ですけど、39点取れなければ意味がないんです。逆に例えば私これ今スマートコースですね、スマートコース例えばスケジュールがあります、絶対皆さん大丈夫ですね、絶対に45点取れますという講座があったとします、取ります、皆さん絶対に45点取る、この講座取れば担当試験で45点取るのはもう 100% 保証しますっていう講座があったと、うん、いや、いいよねと思うよね、 100% 保証してくれるんだからね、どんなに時間なくてもいいんだと、この講座さえ取っていただければ 100% ですよって怪しいけどねっていうのがあったと、ね、ただしこの講座完成するのは7月31日です。7月31日になったら担当試験の力45点取れるようになってます。意味ないよね、うん、だって5月に試験あんだもん、7月の末に45点本当に取れる力ついてたとしても、5月のタイミングでついてなかったらこれ講座取る人いないよ、うん、私も絶対申し込まない、そんな講座。そういうこと、仕事っていうのは絶対期限がある。だから皆さんも担当試験というのは来年の5月のね、第3第4日曜ぐらいに間に合わせるようにやらなきゃいけないんです。でそのためどうするかっていうと、私は試験に出るところをまず優先してほしいと思ってます。だから火力やのもまずそこです。で前回ちょろっと言いましたけど、担当、まず担当のベースとしては担当これもんっていうのをもう最初からフルに活用していただきます。最初の頃は全然わからないんです、いいですそれでも、うん、分かってるところ10個あって1個分かればもう儲けもんです。だって最初からも当たり前ですよね。で担当これもんは、まあ、前回画面ちょろっと見せたと思いますけど、あの、まあ、ちょっとこれすごくちっちゃいんですけどね、これ例えば条文があってこれポンっていうポイントがあります。でその下に問題があります、これ全部枝別のね、バーっと。でこれに関しては、まあ、どうまとめてるのかってことで、まず一つ担当これポンっていうポイントで必須論点、まあ、そのポイントのことを論点って言ったりするんですけど、要するに今まで過去平成14年から令和3年まで2回以上出てる同じ内容についてをまず攻略します、うん、まずはそこを攻略です。いいですか、平成14年から20年近くなんだよ、20年近い問題の中で2回以上聞かれているよってところをまず攻略しましょう。それだってまた次出る可能性高いもん。でこのこれポンっていうポイントごとに問題が並んでます、条文ごとに。だ条文ごとに全ての担当の問題がポイントごとになります。だここに書いてるのは同じポイントです、同じ答え。だから1個理解できれば他全部理解できるはず、この1個理解できれば残り2問も理解できる、そういう感じになってます、グルーピングが。なので時間がなければ最初まず1個ずつ理解していけば、結局1個ずつ理解していけばこのポイントは理解できるよっていう、そういう勉強の進め方をこの担当これもんっていうので活用していただきたい。でもう一個活用の仕方もあります。これ何か、例えばこういう条文見た時に全然出てないよって条文もあるわけ、こういうふうに、この問題ね、この問題ってさ20年近くあって1問しか出てないよっていうことは出題頻度が低い条文です、うん、なあもういらないっすよというふうにあの考えてもいいんじゃないっていうことです。で一応平成14年から令和3年で途中で令和4年の担当試験が来ちゃいますから、でその令和4年の試験が出たらそこでこれも新しいのをお配りします。今は、21.2 とか3というバージョンなんですよ。それが平成2022の問題が入るとバージョン22が出ます。でバージョン22もお渡しします。だいっぱいこれもになっちゃうんだけど、うん、でもやっぱりあのそれは新しい問題が入った方がいいですから、そこで対応ちゃんとしますんで、うん、でそうすると皆さんその問題を使ってしっかり分析をしていただきたい、うん、でまずこれが、担当のこれもを使って、でその後落とし込みというのをよくやってもらうんですけど、でこれ何かっていうと四法対象っていうちょっと法文集があります。そこに担当試験の問題の何が出てるかってポイントを書き込んでいくんです。で、その問題の作業ですかね。その作業をまず最初の講座、入門講座とかあるんですけど、そこで並行していっていただきます。最初の頃は分かんないことだらけです。構いません、それで。うん。まず自分で果敢にチャレンジしてみましょう。で、分かんないのはどんどん飛ばしていいです。ね。なあね、飛ばしたらね、10問あって10問全部飛ばしちゃったよって構わないです、それで。でも、次の10問のうち2問でも引っかかればすごいじゃないですか。だって担当の問題って、ね、読んでわからないな、当たり前ですよ。だって皆さんが勉強ずっとこれからして、最後の5月に解けるべき問題だから。それを始めたすね、出来たてまだね、皆さん出来たてほやほや受験生ですよ。
その人たちが解こうとしてんだよ。歯が立たなくて当然よ。だから歯が立ったのがあっただけですごいっていう考え方でいいです。でまず担当に関してはまあそういうね、まず一つ条文はそれで見ていただく。ただ条文見るだけだと細かすぎるんだな、条文というのは、うん、なので大きな流れというのがあります。でその流れに関しても講座の中で押さえていきます。例えば手続きの流れ、これ PCT 出願っていうものでめちゃめちゃ皆さん苦手としてるところなんですけど、この PCT とかあと皆さんが苦手としてる審判というのはね、これ裁判みたいなもんです。でそこはねいっぱいこう中々、ね、あっちこっち出てくるの、こういうふうに、うん、でそういうところに関しては流れをしっかり押さえていただくと。でプラス基本ルールというのを、ね、押さえることで暗記をぐーっと少なくしていきます。基本ルールって何かっていうとね、例えばまあちょっとこれ見えないんですけどちっちゃくてね、ここの国際調査報告っていうのがあるんですよ。でこれって、まあ、この国際事務局と出願人に対して送られてるんです。でここ基本ルール私何を言うかっていうとね、ヒュッてやるヒュッてこれ何かすると手が2本出る。これ物を送るときには事務局と出願人に対して手が2本ヒュッて必ず出る。でこれだけで解ける問題あるのよ。例えば国際調査報告は国際事務局に送付して国際事務局が出願人に送付する、バーツもうすぐバツって分かっちゃう。なぜか手が2本出てない。必ずね手が2本出るよとかもあるの。あとは国際事務局はここでね書類を二重上送達の送るとかあるんですけど、これは国際にいっぱい相手がいるんです。これ送る先が、送る先がいっぱいいるときには国際事務局がブワーってみんなに送るの、はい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 ってどんどん送るの、うん、でこれを要するにこういうふうにね、あの私結構動くんですけど、あっちこっち動くよって、動くよじゃねえあっちこっち送るよってってことだけ分かれば、この国際例えば公海から二重増送達というのは国際事務局が主語になるんだっていうのはすぐ分かる、すぐ解けるもんであります。そういう感じで扱いした流れを抑えていただきたいのと、今言ったのは基本ドルですね、をしっかり抑えていただくと。で前も言ったように通信ですからだいぶ私結構ね飛んだり跳ねたりするんですけど、飛ぶのは最近ね膝が悪くなってきたからあんまり飛びはしないですけど、うん、ただやっぱりできるだけ皆さんにある程度ね、うん、イメージを抑えていただきたいなとなりますので、まあ、結構動いてる方ですね。多分他のレクの先生見てもあんまりそんなに動いてる人いないんですけど、うん、私は動く方、やっぱり皆さん退屈しちゃうからね画面見てると、うん、はい。でだからそういう最初の入門講座っていうのをまず始めていきます。そうすると講座始まったらね、まあ、ちょっと最初に全体構造が軽くあって、で次に入門講座っていうのが始まっていくんですけど、で入門講座の目標って何だろうというふうに考えたときに、勉強したこと完璧、これよくやりがちなんだよ。勉強したことは完璧にしなきゃ、予習復習は完全にしなきゃ、ね、これ続かないです。そのこと考えなくていいです。もういいです、これもね、カリキュラムでも、カリキュラム編でも言いましたけど、まあ、いいよと、とりあえずいじめイメージできればいいよ、うん、だ結局ね何回も繰り返すんです。例えば5回、あのね講座の中だけでも、例えば入門講座、制度イメージ講座、担当四歩横断講座、最後のまとめ講座で大事なことは4回も出てきます。4回出てくるってことは最初の1回目は4分の1理解できてれば十分です。そうでしょ、4回で完璧になればいいんだから、そんなイメージぐらいでいいんですよ、うん。だからまあまあいいやと、あんまりそこね細かく分かんないとどんどん付箋貼ってってもらっちゃう、うん。でスケジューリングに関してもで、ね、これは皆さんスケジューリングはしていただきたい、ちゃんと、うん、合格までどうするか、うん、例えば今週は特許法やるぜってババーンと特許法やりますと言ったら、月曜に講義見ろね、うん、で1週間のまとめ例えばやるという感じ、まあ、月曜日からだけどね、月曜日だけじゃないけど、うん、でその1週間ですね、1週間はの中では勉強していくんですけど、最初の入門講座の配信に関してはもうどんどん進めちゃってください、うん、立ち止まることはないです、うん、行ったり来たり、ね、しなくていいです、どんどん進めちゃいましょう、うん、で1週間にどれぐらい受講回数、いわゆる通信ウェブ60分の講座ですから何個ぐらい見るのかなというのは必ず決めてください、うん、でまあ週、まあ、9回ぐらい見れるといいかなと。で主に学習時間なんですけど、おおむね20時間1週間取れたら御の字だと思ってます。ということは平日に3時間、例えば明日、まあね本当に昔のねちょっとテレワークとかありますから難しいですけど、会社に行ってる時よく言ってたのが、通勤で 0.5 時間、昼休みで 0.5 時間、帰宅時の通勤で 0.5 時間ってことは、家出てから帰ってくるまででまず1時間半時間取れます。あとは家の中で 1.5 時間1時間取っていただければ平均3時間勉強時間取れます、1日。そうすると平日3時間ですから、月曜から金曜までで15時間、土曜日にちょっと頑張って5時間、5時間伝ったら例えば午前中2時間、昼間買い物行きます、
夕方3時間やれば、もうそれで20時間です。で、20時間確保できたら、最初の頃は日曜日、別にいいです、遊んでも。そういうモチベーション。逆にだから1週間忙しくてできなかったぞっていう時は、日曜日は勉強していただく。予備日ですね。結構ね、勉強始めた頃ってね、ギチギチにスケジュール組んじゃうの。できるだろうと。で、結構20時間きついです、やってみると。1週間に講義時間入れていいんですけど、20時間の勉強時間でコンスタンスに取るのは、まあ大変、仕事してると。うん、今皆さんモチベーション一番高いのよ。ガイダンスとかって。要するにこれからやろうと思ってるから。で、実際は平日は3時間ぐらいでいけるなとか。あ、土日なんか情報フルで使えばいいんだから、ね、もう9時間9時間取れるぜとかって思うんだけど、やっぱやってみると辛いね。うん。だから、最初の頃は、まあ、エンジンかけたくなるのわかるんですけど、日曜日は予備日にしてもらって、で、1週間でしっかり勉強していくと。で、1週間のまとめを、まあ、土曜日で。例えば、コレモンとか。で、青本って書いてありますけど、これ、工業所有権法築城解説っていう本があります。だからね、東京庁で PDF もあるし、本屋さんにても売ってますけれども、そういうのを例えば使うと、なんでそういう条文になってるのかが分かったりします。うん、これもバイブルだね、受験生の。あとは担当過去問。で、担当過去問はね、これもんが解説はね、短いんですよ。うん、まあ、それはそういう本なので。だもしも深く知りたいんだったら、担当過去問集で見ていただいた方がいいかなと思います。で、そういう活用でやっていただくと、あくまで先で日曜日は予備日ですよ、ということになります。で、講座の、まあ、予習等というところについてちょっと説明したいんですけど、まあ、予習に関しては、あまり真剣にやったってちょっと語弊がありますけど、ざっくりとテキストをざっくり読んで、あ、こういう言葉があるな、この内容があるなということを把握していただければ十分です。うん、で、わからないことは、例えば小さくハテナをつけちゃったり、付箋を貼って、結局講座の中で、なんか説明があるのかなっていう気持ちで聞けばいい。で、もしも説明がないってことはどういうことかって言ったら、そこは試験に出にくいんです。うん。試験に出ることを優先的に説明しているので。だから、ここで試験出なかったら出ないんだなっていう理解もできるかなと思います。で、まあ、特に出ないとこは出ないって言いますけど、うん。出ないの判断って皆さん難しいと思うので、それはこちらで明示します。うん。で、とにかく全部理解しようと思わない。全部理解しようとすると、重要なところまで忘れちゃうんです。結局、なかなか全部覚えられないから。まずは全体の中で必要なところについてをしっかり押さえていくっていうスタンスで取っていただければいいかなと思います。はい。で、できれば、やっぱ講義受ける前に知識ゼロっていうのでは挑まない。うん。まあ、何らかの形で予習していただいた方がいいかなと思いますね。はい。時間がない時であっても、まあ、ざっと読んだ上で講義を受けるということが、まあ、本当は望ましいですね。こんな自信がなくていいですよ。こんなね、もうあちこち付箋まで貼っちゃってさ。こんなことやる必要ないです。で、講義についてですけど、だからさっき言ったように、まあ、講義聞くときに、まあ、目的があった方が本当はいいですね。うん、わからないところを中心に受講していただくといいかなと。で、テキストは、まあ、一度目を通している前提で話はするって書いてあるんですけども、まあ、一応説明はしますね、それでもね。うん。まあ、わかってるかなと思うんですけど、当然、人によってレベル違いますから、うん、そこについては、一応私の方で、説明をしています。うん。で、一応、ここは今押さえてくださいってところいくつかあります。要所要所に。そこは押さえてください。で、逆に、だから全部、言われたことを全部理解するっていう感じじゃなくても最初はいいです。うん。で、もしも移動中でなければ、やっぱりさっきの法文集ですね。条文が書いてある本があります。うん。これが法文集ですね。これ特許法とかの条文がさ、これいっぱい書いてあります。で、こういうのを見ながら確認していただくっていうのが理想かなと思いますね。で、結局ね、これ大事なこと。どうせ忘れます。細かく言っても。うん。で、よくやっぱり質問いただくんですけど、それ説明したよとかってね、言うときあって、で別にですよ、説明したこと聞いても。うん。で、説明したよってことで思い出すかどうかね。いや、全然覚えてませんねって言ったらそこで覚えればいいし。ああ、確かに聞いたなっていうのであれば、それで一歩成長ですね。うん。で、さっき言ったように1週間で見る講義、コマ数っていうのを計画すると。で、実際復習も同じですね。うん、まず講義でね、これまず講義が終わった後に何が分かったかっていうのを軽く考えてみることがすごく重要です。うん、即効性のある効果ですよね。まあ見るって感じじゃないからよかったな。で、次、テキストをしっかり読み、どこがポイントだったかを意識すると。うん、確実性のある効果っていうところで、これ何を分けてるかっていうと、復習ってしっかりやろうと思うと時間かかっちゃうんですよ。うん、で、それが重要ではなくって、まず何をやったかっていうのがすごく重要なので、まあそこを、まあ、素早く考えると。うん、で、テキストをしっかり読んで、どこがポイントやったかを意識するということもすごく大事です。で、可能であれば、さらにプラスアルファをやるってところで、まあ、これもんですね。うん、の、落とし込みというのをやっていただく。すなわち、これもんを使って、担当の過去問から条文を理解していくって作業になります。
で結構それがすごく時間かかるので、入門講座の間やることはもう完全に明確です。これをやっていただきます。でこれをやればやるほど担当試験は点数安定しますの で今まで例えばスマートの受講者さんでもその担当試験が40後半1年目でね49点とか本当に50点台とかって取った方もいらっしゃいますけど、おおむねこのやっぱりこれもの落とし込みをすごい最初に必死にやってます。1年合格された人もそうですね。やっぱりまずはこの落とし込みをしっかりやってると。でそれによって基本的な知識を、まあ、習得してるってことが多いので、そこをしっかりやっていただけるといいかなと思います。はい、でとにかくこれやっぱ大事なのが、分からないと焦っちゃう人多いんですけど、まあ、いいですよ分からなくても全然。で分からないからこうやって講義受けるわけだから、分からないのが当然なんだと。で逆に今できる範囲やらなきゃいけないところを明確にするっていうことが大事になります。で実際まあ入門講座が終わった後に関しては、まあ、この2つですかね、まあ、上がまあ担当のスキーム、まあ、制度イメージも論文やりますけど、まあ、主に担当メインにはなってくるかもしれませんね。制度イメージ構築講座と4法横断攻略講座で、このような講座の内容については、カリキュラム編の方で説明しています。で論文書き方講座とか論文スキルアップ講座ということで、まあ、論文の勉強ですね、こちらについては、例えば論文コレモンを使ったり論文の過去問を使った講義ということになってきます。で論文の勉強に関しては、まあ、先ほど言ったこの論文コレモンを活用した論文の学習というのをしていただきたいと。で論文コレモンも本当にたくさんあります。書いてることがたくさんあります。例えばよいしょ、まあ、10歳かな、これが特許の今論文コレモンなんですけど、問題に対してこういうね、どういう定型文か、例えば定型文なんですね、このパーツで事例 C って書いてあります。事例パターンの問題で C ランクはちょっと低いです。でこんなこと書いてありますよ。でこれも最初から丸モール覚える必要はないです。まずは何が書いてあるんだっていうのをざっくり押さえていくことが大事で、こういうのが終わって次はこれが例えば特許また今度 A になったね、データがちょっと重要ですから、これはこのキーワードで、このキーワードを押さえる必要もないです。まず最初は何が書いてあったのかなっていうことで、結局これっていうのは、まあ、物の発明と方法の発明は別ですよってことがちょっと書いてあるんですけど、でそういうなんかざっくりとして、あこういうこと書いてあったな、だそれぞれの問題それぞれのこのポイントについて一言ずつ説明できるようになっていれば十分です。一言ずつ説明できるようになっていれば十分で、でこれをいっぱいありますから、まあ、どんどんやっていただくと、こういうふうに、ね、いっぱいあるよ、いっぱいあるたくさんある。でこの長いのもあります。長くてももうねレジュメはね短いです、定型文。でこの時もあこういうこと書けばいいんだなと、ね、29条29、まあこれ拒絶理由の検討なんですけど、あ拒絶理由というのはこういうこと書けばいいんだなっていうのをまず押さえていただいて、でそれが押さえられてきたら次はある程度キーワードを押さえていくということになります、ポイントとして。で論文コレモンというのはこういう形で、まあ、これいっぱいもうツールを、これしか例えば電車の移動中とか、まあ、時間の空いている時に押さえていただければよろしいかなと思います。でこの論文コレモンのレジュメについてはこの論文ユニット構築講座というところで説明しています。まあ、これオプションになっているのはそういうことで、いや実は私論文コレモンで実は他の今までの講座で見せたよとか、まあ、スマートだと本当に2年目ちょっと前回ダメでまた2回目という人がいるから、その時にいや私はもういいやという人は取らなくてもいいです。ただ説明してるんで、時間がない時とかは音声とかで聞いていただくのも一つの勉強の仕方かなと思います。で実際合格までのスケジュールということで、担当試験が5月にあります、例年ね。で、まあ、論文試験が7月、まあ、6月の最後の日曜か7月の最初の日曜ぐらいなんですけど、だから論文に関してなんで論文コレモンやってほしいかっていうと、論文コレモンを早めにやっておけば、あとはこの終わった後ですね、担当試験終わった後に一気に論文の力を引き上げることができます。ただ細かい書き方を覚えるとかっていうのはどうしても最初の頃やっとかなきゃいけないんでね、だそれでやっぱ時間かかるのに覚えるから、だからそれは早めにやっていただきたい。で論文コレモンの勉強っていうのは今年の年内にやっていただいて、年明けから例えば、ね、直前期っていうのは担当試験の勉強に特化するようになるかと思いますけれども、で担当試験終わった後に今度は1ヶ月間かけて必死に論文の勉強していただきたいんですけど、でその時に論文コレモンの知識が頭に入っているのであれば、あとはどんなパーツを持ってくるかって勉強になります。でそれは論文の過去問であれば十分です。でここで一気に合格レベルに行きます。で担当試験、正直なこと言うと何ですかね、1年で合格できる方っていうのはめちゃめちゃ少ないです。これはまあこれはっきり統計が出てます。皆さんが皆さん1年で合格できるわけではないです、残念ながら。
うん、めちゃめちゃ狭きもんだと思ってください。本当にもう数パーセントって世界です。うん、ただ担当試験はやっぱこれも合格率、ね、1年目の方低いんですけど、でもちゃんと勉強すれば通ることできます。1年目でやり方さえ間違えなければ。で、担当試験まず通りましょう。まずそれが目標で、じゃあ論文試験、さっき合格率低いって言われましたね、言いましたね私。じゃあ論文試験で1年目諦めるのか、せっかく担当受かったならチャレンジしましょう。私の感覚としては、論文試験が、だからまあ、確実に受かりたいですっていう人は、勉強時間も相当かけなきゃいけないですし、それはそれやり方あります。でも、おおむね、1週間30時間、40時間取れませんという人がほとんどでしょう。ってなると、なかなか論文試験を確実に確かにね、受かるというのはもう統計から見ても難しいんですけど、じゃあ勝負にならないかさ、そんなことなくて。今やったように、試験に出るポイントさえしっかりついていけば、戦うレベルには持っていけます。っていうレベルまで行きましょう。担当試験は確実に受かっていただきたい。論文試験は戦うレベル。だから全然歯が立ちません。ダメでした。じゃなくて、受かる。ね。チャンスはちゃんと掴めたよ。ちゃんと手は、ね。こう、ね。合格の塀があったら、手はかかったんだと、片手は。もう片手がかかるかどうかってレベルまで行きましょう。全然もう届きません。ジャンプしても届きません。1年目は諦めましょう。それは言わないです。うん、ただ、余裕を持ってジャンプするってなると、それは当然大変ですから、今度はやることが。うん、そこについては当然まあ講義の中でも言ってますけど、それやるんであればこうやってくださいって、全員がそういくかどうか分かりませんから、ただ全員が論文試験受かる可能性は残しましょう。いいですね。それが正直なところです。で、まあ直前期の勉強というところでいろいろ書いてあります。多分ね、ここ今ね、ちょうど今年のスマートコースの直前の話を今ちょっと講義で収録してるんですけど、多いんですよ、直前期何やりましょうって。多分今説明しても、多分またその時になってみると忘れちゃってんだよね。え、今何すればいいんだろうってなっちゃって、まあその時聞いてもらうことが多いので、うん、一応まあまたその時に話をしようかな。結構ね、これ最初で質問を受けるんですよ。どうやって年明けってやっていけばいいんですかとか、下散歩どうやってやっていけばいいんですかって質問が多いので、最初の頃もご説明差し上げるんですけど、結果的にまた最後に、1月とかになると質問が多くて、同じことを答えてるんで、なかなかね、同じこと何回も何回も言うのは、よろしくないかなと思ってますんで、まあ今はとにかくもし4分に集中するというやり方で、時期が来たらまた説明してます。で、その時期に関しては、この講座って、学習コンパスって講座があるんですよ。うん、で、学習コンパスって講座は何かって言うと、30分間のフリートークでね、最近やることが、話すこと多くて、30分で収まってないんですけど、結構ね、終わんないんですよ。うん、でも、私としてはありがたくて。で、学習コンパスはね、毎月配信があります。月1で。でも何かって言ったら、ウェブの講座って、いつ始めても収録を見るだけなんですよ、皆さんが。そう、前回のガイダンスで言って、前のガイダンスで言ってるように、私は皆さんと1対1でやり取りしたいと思ってます。うん。単純に講座を見てください。はい、終わりです。あとは知らないよ。じゃないの。うん。私に直接、やっぱやり取りが欲しいんです。だから、いろんなコミュニケーション手段を取っていて、その一つがまずツイッターなんですね。うん、でツイッターなんかやってないよっていう人いるんですけど、意外にツイッターって勉強には有効で、うん、端的にやり取りができるんでね。例えば質問なんかもツイッターであれば、ね、全然別に講座行く必要もないし、ね、いつだっていいわけですよ、ね。別に夜中だろうか朝だろうか質問していただいて構いませんから、分かんなかったなと思う時に聞いてもらえばいいと。で、その時に、あ、そこは疑問に感じなくていいよとかって教えますから。だから結構あるわけよ。そこは聞かなくていいんじゃないかとか。一応教えますけど、ただ試験にはそこ関係ないよとか。だそこに行っちゃうと時間かかっちゃうよってことがいいので、そこでうまく修正ができるかなという感じですね。うん、だからまあいわゆる特にやっぱ大事なのっていうのは、なんで皆さんが講座を取るかって言ったらここなんですよ。相対的な理解度の把握なんです。だ例えば皆さんの周りの環境に弁理士さんがいますとか、なんかもう受験者がいて聞ける環境はあるかもしれない。ただ他の人がそこってできてるかできてないかって、私とか我々ですね、講師しか分かんないんですよ。うん、なので、例えば合格者とか、ね、会社の弁理士さん、知識としてはね、例えばこれ特許法はこうしますよ、この論文はこう書いたらいいんじゃないの、そういうアドバイスはできるんですけど、それってやっぱりご自身の経験だけなんです。で、私とかはそうじゃなくって、あ、みんなここ間違えてるなとか、あ、ここは、多分みんな他の受験生もできないとこだから、今慌ててやることはないなっていう、そのアドバイスをしてるんですね。うん、だそういった意味では、やっぱりその講座を取るところの、まあ私とかに聞くっていうのは一番そこが大きなメリットかなと思います。うん、だから自分だけわからないんじゃないっていう不安っていうのを払拭していただきたいという感じですね。で、特にまあ、この学習コンパスっていうのは、ある程度経ちますと、アンケート形式を取らせていただいてます。最近は。で、皆さんに、今月わかんないことありましたかとか、困ってることありますかとか、あとやっぱ弁理士のね、業界、なんか聞きたいことありますかっていうアンケートを書いていただいて、で、それを次のコンパスで説明すると。
でそういう形でなんかラジオの投稿メールじゃないですけど、そんなイメージでやってるんですよ。だそうすると皆さんとしても直接私に質問できるし、ね、なかなかメールとか、まあ、メールとかツイッターでもいいんですけど、ご質問ね、どんどんいただいていいんですけど、ただそこでもね、なかなかしにくい出すときに、まあ、アンケートだったらしやすいかもしれませんから、ちょっとそういう形で、結構、いろいろできるだけ皆さんとコミュニケーションを取りたいと思ってやってますので、ぜひね、皆さん、スマートコースを使ってね、来年の合格、弁理士試験、合格をもぎ取る、勝ち取る、というのをしていただきたいというふうに思っています。で、そのためには私もできるだけいろんな協力をしたいなと思いますので、まあ、本当に講座を見てくださいというよりかは、私としては皆さんと二人三脚でやっていきたい。うん、お一人お一人とね。うん、やっぱりやっていきたいなと思いますので、まあ、そこはずっと講師をやって、もう講師も、なんだかんだ今10年ぐらい今、テックでやってますけど、その思いは変わらないですね。うん、やっぱり、皆さん一人一人受からせたいっていう気持ちがありますので、例えば合格率っていうのがね、何パーセントですっていうよりかは、皆さんが受かるか受からないか。だからその各個人にとっては0か100なんですよ。自分が受かるか受からないかなので。だからもうその100に言っていただきたい。皆さんが受かるというふうに言っていただきたいと思いますので、そのためにね、皆さんと一緒にね、頑張って、私も頑張りますし、皆さんも頑張っていただければと思います。はい。というところで、じゃあ今回ガイダンス終わりますので、ぜひね、スマート攻略コース、一緒に勉強できたらなとね、楽しくね。私の講座のコンセプトは本当そうですよ。楽しくする。うん、もうそこですよ。勉強なんか楽しくないと続かないんで、ね、一緒に楽しくやっていければと思います。はい、というところで、じゃあ今回のこう、ね、ガイダンスはこれで終わりにしますので、またぜひね、本当に機会がありましたら、スマートコースね、よろしくお願いします。じゃあ今日のガイダンスはこれで終わります。皆さんどうもお疲れ様でした。ありがとうございました。さよなら。